六十七、草は、草は、総部、青い糸、お菓子。祭りの折、神をよりとして、猿、かざしとなりけん、味みじくめでたし。ものの様も、糸をかし、お菓子。おもだかも、名の、お菓子きなり。心上がり、試験と思うに。みくり、ひろむしろ。 苔、小谷、雪間の青草、肩に、肩ばみ、綾の門にてあるも、子供のよりはおかし。あよう草は、岸の額におうらんも、下に頼もしげなく哀れなり。いつまで草は、おうるところ、糸をなく哀れなり。岸の額よりも、これは、崩れやすげなり。 まことの石灰などには、え、おいずやあらんと思うぞわろき。ことなし草は、思うことなすにやあらんと思うもおかし。また、悪しきことを失うにやといずれもおかし。のぐ草、意と哀れなり。矢の妻、差し入れたる者の妻などに、あながちに追い入れたる様、意とおかし。 よもぎ、糸おかし。つばな、糸おかし。はまちの葉は、ましておかし。まろこすげ、うきくさ。こま、あられ、ささ、たかせ、あさじ、あおつずら。とくさというものは、かぜにふかれたらんおとこそ、いかならんと思いやられておかしけれ。なずな、ならしば、糸おかし。 はすの浮き葉の糸ロウタゲにて、のどかに住める池の表に、大きなると小さきと、広ごり漂いてありく糸お菓子。取り上げて物、押し付けなどしてみるも、よもに意味じゅうお菓子。八重むぐら、やますげ、やまい、ひかげ、はまゆう、あし、くずの、 風に吹き返されて、裏の糸白く見ゆるもおかし